どうだった？サイダーのように言葉が湧き上がる。どうだった？僕はね、もう2回目だったから楽しかったけど。でさ、気づいた？このポスターにも書かれてる17回目の夏に君と会う、これどうだった？え、気づいた？主役のチェリーくんが17歳っていうのもあるんだけど、俳句も17文字なんだよ。そうなの。そういうこだわりがいっぱいあるのよ、この映画。だからね、もう2回でも3回でも何回でも見てほしい。いやでもそっか、17歳か。え、17歳の夏お前何してた？あ、そっか、部活だよね。そうだよね、部活だったよね。僕何してたっけな。僕な、いや部活はやってない、部活はやってないんだけど、何やってたかな。え、何やってたっけ。あ、犬に噛まれたわ。いや、あの体操の怪我したとかそういうのじゃないんだけど、あの豆柴とパグ同時に行かれたんだわ。あんな人に媚びた生き物2匹に同時に行かれた。すごい悲しかった。映画サイダーのように言葉が湧き上がる、5月15日金曜日全国公開。皆さん劇場までぜひお越しください。17回目の夏、17音の言葉で君と出会う。サイダーの好きなんだ俳句。うまく言葉にできるみたいな。隠したその歯、僕は好き。彼のまっすぐで爆発的なメッセージがひと夏の思い出に記憶される。まっすぐにほらと。サイダーのように言葉が湧き上がる。